con... Dinero. ねえ、あんたよ。ねえ、一緒に九州寝れるの嬉しいやろ。だるいだるい。嬉しいやろって。嬉しくない。何しようかな。暑いもん。照れんな。暑い。なんでいつもさ、暑いって言うやん、あんた。ん？暑いって言うやん。今日は寒いの。寒くねえって、暑いって。熱々の気分。暑いって。電気して。ん？電気消して。電気消せへん、俺もう動けへん。あれ動けんくなった。早く。おう、ジャスター。ここ境界線ね。どこ境界線？一回ここ境界線ね。一回寝て、早く寝て、寝転がって。ねえ、こっち向いてあかんって。いいでしょ。ここで寝んの？うん、うん、じゃあいいよ。あっちで寝るから、うちは。どっちで寝る？うちはあっちで寝るから。うん、そこで寝とって。今日はこっちに寝たい気分やった。それは忘れとった、忘れとった。じゃあ、そっちに寝てていいよ。こっちに寝るでな。分かった。うん、やっぱ広い方がいいよ。うん、俺も広い方がいい。ありがとう、助かるわ。そうやろ。助かるわ、ありがとうね。うん、じゃあ、いい目見ろよ。おやすみ。おやすみ。ダメ心地悪いな。たまには反対向いて寝るのもありかもせんな。ここで寝るやろ。ねえ、ここで寝るやろ。ここで寝るやろ。お前、誰の枕に足置いとんじゃボケ。へいへい。ちょ、ちょ、ちょ。もうすぐ。ポンポンしてる。汚い。ごめんね。ジャスター。なんで、ね、なんどうしたん今日。なあ、そう警戒します。今日どうしたんて。今日どうしたんて。あ、もうなんやん。そんなんじゃないやん、いつも。たまにはさ、仲良くしようやと思って。いや、いつも仲良くよ。特に仲良くなろう。いやいやいや、いいでも。ねえ、ちょ、だからそう。いつも違う、いつも違う。いつもと一緒やん。違う、いつも違う。いつもこんなんやん。ベッド入ったらすぐ寝る男やん。猿、俺は今日。猿じゃない。つい犬やん。ルナラによるとあと3日後となっております。うん、本当に来たね。かっこいい。じゃあ寝るでしょ。うん、寝るでしょ。電気消して。電気消さへんまで。お願い、今日明るくして寝たいタイプ。大丈夫。どうだここ、どうだここは。なんだここ、なんだここは。あ、横に絶世の美女がいる。これはもうチャンスを逃すまいと。あなた彼女持ちじゃないの。彼女。もう暑いって。はいはい、おやすみ。おやすみ。寝れない。痛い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 。ブロンブロン、ブロンブロン。おい、掘るな。ガキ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 。おい、おい、ガキ。ガキ、俺の。ガキ。じゃあ。邪魔すんな。ジャスター。今日はくっついて寝ることにした。分かったよ。で、本当にペリー来航したの？うん、したした。あのさ。あー、動いたい。本当に？腰が痛い。本当に？なんで？だって今日休みで明日が仕事だよ。うん、明日が仕事だから早く寝ないと。だけど、最後にやっぱ
愛を育みたいと言いますか。頭ここ寝れない、イチャイチャしようよ、イチャイチャしてくれるやん。浮気でもしたん？誰かいい女でもおったん？だからムラムラしちゃうやろ。違うやん。そういうことが違う。満足やろ。なん、一度あること二度ある。ほら、チューしてくれまでずっとこうやっておるから。みんな疲れるだけだよ。なんか撃たれた気分。ダわあ。ハートを撃ち抜かれたみたい。誰に？ゲイに。ジェイ。アメに。ジェイ。ジェイって言った？言ってない。ジェイね。何が痛い？ジェイね。何が痛い？何が痛い？うん、まあそのままじゃないかな。何何何？あなた。やっぱり企画ですね。ないこと証明したらじゃあ企画がないこと。これで暗くすればいいやろ。もうそうだね。これでいい？うん。おやすみ。おやすみ。ねえ。本番はこれからだ。キモい。本番はこれからだ。キモい。楽でしょ。なんで電気つけたん？ほら、ほら、なんで電気つけたんって。違う。企画じゃない。ほら、ラジャー見てみ。カメラ持ってきて、どっかから。ジャスタ。ということで、バレました。うん、当たり前です。いつもこんなんじゃないもんだって。うん？いつもこんなんじゃない。おやすみーってすぐ寝るやん。ねえ、ベッド入って携帯触ってアラームやったらもうこいつそのままおやすみーって言ってそのまま寝る。まず明るいとダメ。ねえ、明るいとね、ダメ、さあムードがね、ムードもクソもね。じゃあ今度はさ、ホテルとか行ってさ、ムード作ってみる？あ、いいよ。あ、マジ？ということでですね、今日の企画は誘惑をしてみたんですけど、J のペリー来航に、ペリーは本当？いいえ。ラジオ映してラジオ。なしゃお前らって顔してる。ということで寝ますか。じゃあ。バレました。どうでしたか？よかった？俺結構。いいえ。バレバレ。どうやった？俺の雰囲気作りは。ダメダメダメ。全然ダメ。何してるこの人っていうぐらい。え、童貞の方？うんうん、多分童貞より下手くそ。あ、そういうこと。株下げんなよ、ほんとに。じゃあ、これから仲良くしようね。うん、夜の方は。ということで、この動画がいいなと思ったチャンネル登録と高評価とコメントをよろしくお願いします。あと、その他 SNS もいいチェックよろしくな。それじゃあ次の動画でバイバーイ。